次で終わりにすんぞ。くっそー、まだ終わりじゃねえぞ。ケンフラさんの木がどんどん膨れ上がっていく。こうなったら私の全てをお前にぶつけてやる。ケフラさんの木がレーザーのように全方位に放出されています。文字通り最終兵器というべきでしょうか。なんだかわかんねえけどそのまんまいけ。ケフラ追い込まれたことで何やら厄介な力を引き出してしまったようですね。火事場のバカ力か。厄介だぞこいつは。いかん、あの技をまともに食らった。いくら悟空でも。ケフラのやつ全ての木を使い尽くすつもりか。